テトボぷよぼやってるんで、ぜひ皆さん何かあったら言ってください。ちょっと待って。はい。じゃあやっていこうかなと思います。もうね、こうやってね、適当になんかやろうかなっつって、あれだよね。すぐ40ラインを開いちゃうところがやばいよね。やべえ。無理じゃん。あったー。おっと。2列の後はこれが確定で取れるらしい。じゃあ2列っていうか3巡目で2列パイ取ったんだね。これどうしようね。これが無難かな。やべえ。見えねえ。なんかあったんだろうなっていうか、セットアップが良くなった。すご。どうもどうも。ありがとうございます。パフはね、やってれば多分、そのうちできるようになるもんだよ。こっちかな。いやー、よくないなー。大丈夫だ。いや、こっちか。ダメじゃん。ダメじゃん。40ラインやるか。よし。やばいな、それは。くそ。なんでだ、端っこまで行ってなかったな。これね、難しいんですよね。
気悪。ホールド多いな。はい、ただいま。マジでやべ。アリーさんがさ、43. 点何秒だっけ？出したやつを見てみたい。43.03 を出したやつを見てみたい。やべえ、下手くそだな。ちょっと待って。1時間24分52秒から。1時間24分。で、見たい俺の方が絶対早いもん。わかんないけど。意外と見てる感じだと遅いのかもしんない、俺も。なるほどね。なるほどね。うんうんうん。うん。
か不服だわ。マジか。なるほどね。なるほどね。うん、うん、うん。ああ、そうなんだ。なんかな。なんかなーって感じだな。なんかなーって感じだよな。なんか。俺の方が見た目早い気がするんだけどな。なんだろうな。やっぱホールドとかの違いになるのかな。うん。10回減ったってやばくね。ちょっとホールド少ないのは意識するわ。うん。あ、これ初手ホールドの O だとなんか、ハードドロップが効かないことが多い。やべえ。やべえ。下手くそすぎるんだけど。ちょっと本気出すわ。ああ。俺の速度が速すぎて、みんながついてこれてない。これ無駄ホールドなんだよな。くそ。
そこそこ早いね。くそ。うん。なんでエスミナがついてこれてないな。そこまで目押ししてなくね、今は。今は多分しっかりね、最適化してるつもりだよ。コントローラー変えてからは、しっかり最適化意識して、そこそこ最適化できてるはずだよ。たまに目押し、マジで。くそ。回転方向がごっちゃごちゃ。あんが、くそ。あ、マジか。ずれたな。ホールド効かねえな。あれマジか。
うん。マジか、そこそこ早かったのにな、今の。やべえ。最適化もう結構馴染んでるつもりなんだけどね。ね。ああ。あれ開幕。くそ。2回転が多いな。はこれ難しかったな地形。あれ25秒で16ラインでしょミスってなければ。
悪くないんじゃないの？そう。ミスったな。たまには端っこまで行かないのだよな。な、ミスったな。ああ。T 端っこまで行かなかったな。むずっ。くそ。
どうだ。テトリスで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 どうだ。バーニングプレス。うん。なんかもっと、今のはなんか、もうちょっと最後の方、下らなければ、45切れた気がするけどな。タピオカさんこんにちは。初見さんこんにちは。テトリスでどうだ。テトリスでどうだ。なんか、厳しい。ちょっと待って。心の乱れが出てる。こっちじゃないんだよな。あ、ここまで行ったろ。テトリスでどうだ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 。くそ。テトリスでどうだ。テトリスでどうだ。あ、感じでした。テトリスでどうだ。テトリスでどうだ。いや、勘違いが多いな。テトリスでどうだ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 。ああ。グレートファイヤー。割とつも制限が厳しそう。テトリスでどうだ。テトリスでどうだ。テトリスでどうだ。あ、今早かった。早かったよね。あれテトリスでどうだ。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 あ、リモンくんこんにちは。ちょっといいところに来ましたね。アドバイスをください。テトリスでどうだ。
どうだテトリスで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 どうだ実力が違うよ僕にアドバイスをください、リモコンさん。テトリスでどうだあれ行き過ぎた。テトリスでどうだテトリスでどうだなるほどね。やべ。ねえねえ、これさ、ちょっと待って。こういう地形だとしてさ、O をここに置き換えたときさ、どうやって最適化すればいいの？ 2 個押すの？ 2 個押すか、いや変わんないな。2個押すだけか。そしたら、テトリスでどうだ2個押すのかな多分。テトリスでどうだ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 コンコンだよな。コンコン、コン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 。いくよグレートファイヤそうならないようにするのね。俺もね、いつもは、なんて言うんだろうな。ちょっと待って。あ、こういう地形を意識してるんだけど、こういう感じの、ーテトリスでどうだもしくはこういう感じの地形を意識してるんだけど、いかんせんね。ずっと保つことは難しいから。ジャングルさんこんにちは。ちょっと何やってるかよくわかんなかった。テトリスでどうだ
アイリスさんボッコボコにされてた。データレスでどうだ。データレスでどうだ。あれあ、今のコンコンになっちゃったよ、なんか。さあ、うん、そのうちでも今のコンコンになってたからあんま良くないのかな。データレスでどうだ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 。あ、一本取ったっけ。データレスでどうだ。てんてんてん。これ入らない気がするな。お、このパフェ全然見えないよな。グレートファイいやでもね、笑ってるけどね、本当に強かったから。しっかりと、ヤー。いくよO を残し。チャンネル登録。グレートファイヤー。 O を残し。よ。しまったよ。きつくね。きつい。これやだよな。こうすればいいのか。グレートファイヤー。うん。これね、どうするよ。O は使いたくないんだよねって考えてたら取れないんだよな。いくよこれも大見の残しはわかんねえ。どうやったら大見の残せるの。違うの。いくよグレートファイヤー。グレートファイヤー。グレートファイヤー。これね、どうしようって感じだよね。どうしようって感じ。これどうしよう。アリーさんならどうする。無理だよな。今のどうすればよかった。すぐパフェ。
こんなにさ、最初の方にさ、あれなんだよね。困っちゃうんだよね。いくよ。グレートファイヤー。グレートファイヤー。どうしよう。これで取れんのかな。取れた。こっちの方がいい気がした。グレートファイヤー。ファイヤーブレス。グレートファイヤー。うん。こっちか。グレートファイヤあります？あ、そういうと。ない。それ今パフェやってる。気分転換。くそ、待って。待って、それは。聞いてないですよ。お腹空いちゃった。ない。こっちかな。ちょっと待って。逃げないよ、じゃあ。くそ。うるせえ。ああ。うるさいなあ、ほんと。いやでもね、この記録出してからコントローラー変えたからね、多分更新はね、まだ無理だと思うんだよね。あ、うわっと
めっちゃ殴りつけるようなテトリスだったの。この床にバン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 。本当に。早い人はみんなそうなのかなと思ったけど、ともくんとかのは全然優しかったし、なんでパンチで身の移動するよくわかんない。あ40ラインは音ゲーです。それが先やりましょう。40ラインは運ゲーです。PS4 持ってないです。日本に帰ってもないです。いい。なんかぷよか。で、目標は5本。甘い？10。なるほど。くそマジか。これはきつい。
トレスでどうだ。これよく見て。アイラッシュ。これよく見て。テトリスでどうだ。よく見て。アイラッシュ。バーニングプレス。やべ。バーニングプレス。いくよ。テトリスでどうだ。アイラッシュ。お手紙ちょうだい。テトリスでどうだ。いくよ。よく見て。アイラッシュ。お手紙ちょうだい。ダイナソニック。何するのよ。テトリスでどうだ。バーニングプレス。よく見て。ダイナソニック。いくよ。よく見て。いくよ。バイナブレス。バイナブレス。よく見て。アイラッシュ。リップクリーム。お手紙ちょうだい。あ、刺さった。やっぱり勝っちゃった。やば、こんなに長かったのに10万超えたなかったんだ。テトリスでどうだ。よく見て。アイラッシュ。テトリスでどうだ。テトリスでどうだ。何するの。テトリスでどうだ。何するの。プレス。いくよ。よく見て。コッピー。ダイナソニック。よく見て。テトリスでどうだ。アイラブレス。よく見て。アイラッシュブレス。いいもの。ジェルネイル。カーネーション。お手紙ちょうだい。アイラブレス。ダイナソニック。アイラブレス。アイラブレス。テトリスでどうだ。何するのよ。テトリスでどうだ。よく見て。どうだ。何するのよ。いくよ。バイヤーブレス。バーニングプレス。テトリスでどうだ。よく見て。アイラッシュ。レッドファイヤー。リップクリーム。テトリスでどうだ。よく見て。レッドファイヤー。アイラッシュ。いくよ。いや、ラグったー。バーニングプレス。よく見て。コッピー。テトリスでどうだ。よく見て。ダイナソニック。グレートファイヤー。バーニング。よく見て。バイヤーブレス。よく見て。アイラッシュ。リップクリーム。テトリスでどうだ。カーネーション。レッドカスティド。強っ。やっぱり勝っちゃった。かわいいね。何が怖っ。テトリスでどうだ。何するのよ。テトリスでどうだ。よく見て。アイラッシュ。テトリスでどうだ。ダイナソニック。よく見て。グレートファイヤー。テトリスでどうだ。バイヤーブレス。よく見て。アイラッシュ。リップクリーム。いや、無理。テトリスでどうだ。バイヤーブレス。いくよ。ダイナソニック。グレートファイヤー。いくよ。バイヤーブレス。よく見て。
いや、耐えろ。オッケー。いやー、無理だわ。うますぎだろうな。下手くそ。いやー、なんとか。まだ出すか？いらないよ。いやー、ちょっと待って、これはやってない。あ、やべ。させたのに今。いや、危ない危ない危ない。今のさせてなかったらちょっと死にたかった。マジで。やべえ、やらかした。消えてない。くそ、マジで。ああ、そうすんのかわいい。これちょうど5本ペースだな。あ、待って、カウントしてなかった。今なんだ ?26?26 で合ってる？完全にカウントするの忘れてた。やべ。
いや、強すぎるでしょう。はい、大丈夫です。やばいっすよ。くっそ刺さんのか、それ。うますぎるよな、ほんと。ずるいわ、マジで。それさ、毎回さ、あれ、俺が DTF を使うときさ、毎回一覧消してくるの何なんだろうね。わざとなのかな。一覧消しならちょっと単発を置いてたの。やべ、カウントし忘れてた。09、じゃ、やばいやばい。やべ。くっそマジでー。2級ですね。何しとんねん、マジで。もう全消しとか聞いてないですよ。あ、
ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。テンバット、テンバット、テンバット。あー。いや、つながりすぎ。いや、無理だってー。うん、違う、こっちか。むずっ。永久期がむずっ。22。あ、間違えた。火力出てないしね、ほんと。無理か。やったー。勝ったー。ちょっと待って。無理だよな。いや、多分ね、普通に相手が長いてくれって分かってたら、相手が長いてくれって分かってたら、別に、俺でさえできるんよ。で、だから上手すぎるんだって。やばくねこれ。やばくね。あ。3本しか取れませんでした。くそー。やられたなぁ。よし、じゃないでしょ。何？タイヤリでした。岸田さん強いんよ。強。
開幕中明は咎める。中明ね、正直言ってもね、月くらいまでしか行かないからね。行っても。行っても月だから、月ってどんくらい？月だと十何連鎖くらい？ 12 とかそんくらいでしょ？だったら、相手が中明来るって知ってたら、12くらいは組めるから、まあまあ勝てるかなって感じだよね。はい。ないよね。月10連鎖わからんけど。うん。これどうしようね。これどうしようね。あれが使えないじゃんな。くそ、間違えた。こうかな。来るんかい。ちょっと待って。ちょっと待って。ありますか？あー。あー、なるほどね。なんか、失礼、確かに。全員の外に出るやつわかる。あー、やらかした。いや。ワンチャン取れるのではって思ったけど、取れなかったわ。これで取れたくないんだよな、正直。あ、けど、こうかな。しっかり、を残して。ちょっと待って。きつくね。これきつくねえかですよね。
ボーイ君とスワップしたい。僕はスワップしたくない。スワップね。スワップ長いからじゃあ、MM さんこんにちは。スワップ長いからじゃあどうしよう。何本にしよう。5とか ?10 とかいたいた。かわいそうって。5?10?15 は長いなって気がする。ヤフー。そういえば、あれだな。岸田さんと最初に出会った時もスワップだったなって思うよね。懐かしいな。100は長いって。やばい、プロが出てない。やば。ネクスト少な。ああ、やらかしたわ。ちょっと待って。イラつくな、そういう攻撃。男ならもうちょっとさ、やれよ、しっかりと。あっあっ怖いわ、マジで。あっそれ一番ダメだよな。マジで死んだか。はい、飯落ち。バーイ。わかるわ。ねえ、ちょっとさ、今ラグったんですけど、ラグった。ラグりました。ちょっと今ラグりました。回転効きませんでした。
イラつくな、それ。あ、ミスターン。やべ。無理だって無理だよな。はい、呪いました。呪われました。03。呪われた。許さねえ、山田。今日から。なんか色偏りすぎじゃねえか。しっかり対応してくんな。セーフ。無理くね、これ。無理。みんなご飯の時間か。もうそんな時間か。悲しいな、僕だけ仲間外れで。みんな意地悪い。マジでイラつくな、そういうの。誰権限だよ。よし。単発。OK。なんで発火できてんだよ。殺すぞ。あ。
なんでだよ。確実にこっちの方が有利だったじゃん。こっちかしら。テトリスよ。お返し。テトリスでどうだ。バーニングプレス。なんてこと。バーニングプレス。神道滅却。テトリスよ。いや、こっちか。マジか。あ、ちょっと待って、待てよ。落ち着け。意地悪い。くそがマジで、差し切れないな、全然。こっちか。こっち。消えちゃった。こっち。ああ、いいやつくな。こんくらいならいける。イラつくな、マジで。無理だよ。はい、16、体ありでした。体ありでした。じゃあ、寝ようかな、今日はもう。寝るか。オッケー、寝よう。じゃあ、体ありでした。おやすみなさい。本当に嫌なとこ、単発を振る。ほんとそれな。じゃあ、